見えない？うわうわちょいちょいすげえ汚い。なんかすげえやっぱ落ちい。すごいね。水をつけてからそれで取れるやったら取った方がいいんだろうね。取り切れてない感じ。まあそうやね。なんかザラザラが残る。もうちょいつけちゃおうかな。もうちょいつけようか。つけた方がいいんかね。ザラザラ結構もうちょいつけようか。もうつけれてないんかね。そしたらこれで一回こうなんかちょっとあれにならなかったのがっつったらね、ちょっとこうかこうやって下してからさ、こうちょっとゴシゴシこうしてもいいかもしれないね。あ、浸したまんま洗うってこと？もうちょっとこうそうやね。もうじゃあ箱もろとも持ってくい一回。うち持てへんけどね。
ちょっと待ってどうか。これでも取れてない。取れてないね。全然痛い。つけちゃおっか。